50代の普通の会社員。彼のもとに30歳の女性から毎日お弁当が届きます。今日は煮物多めにしたから疲れてそうだったから栄養つけてねって。この女性、最初は単なる職場の同僚だったんです。なのに気づいたら女性の方から食事に誘うようになり、彼の体調を気にかけ、今では献身的に尽くしています。彼はイケメンでもないし、年収も平均的。デートの誘いも月に1回程度、LINE の返信も気が向いた時だけです。今回はこんな風に気づくと女性が勝手に尽くしている年上男性の特徴を5つお話しします。皆さんは若い女性たちの本音知ってますか？同世代の男性は余裕がなくて疲れる。LINE の返信をせかされるのがストレス。すぐに答えを求められて息苦しい。こんな声、本当に多いんですよ。こういう女性たちが年上の男性と交流すると一気に恋に落ちちゃうことがあるんです。でも彼女たちが年上男性に惹かれる理由って優しいからでも経験豊富だからでもありません。もっと意外なところにあるんです。この動画ではそれをお話ししますね。50代60代の皆さんがこれを知れば若い男性には絶対に真似できない年齢を味方につけた恋愛ができるようになります。ぜひ最後まで見てくださいね。その前にもしこの動画が少しでも参考になりそうだと感じたら、ぜひチャンネル登録をお願いします。このチャンネルでは、大人の男性が女性と良い関係を築くための実践的な方法を女性目線でお伝えしています。通知をオンにしていただければ、新しい動画を見逃すこともありませんよ。特徴1、感情の波に動じない。では、一つ目の特徴からお話ししていきます。感情の波に動じないです。ここで言う感情は女性の感情のこと。女性の感情が揺れ動いてもそれに振り回されたり動揺したりしないってことなんです。女性の感情は一日の中でもすごく変化します。朝は元気だったのに午後になると急に疲れが出たり理由もなく不安になったり、女性ホルモンの影響もあるし男性より感受性が豊かだからっていうのもあります。例えば気になってた年上男性と初めてのデートの日、朝起きた時はワクワクしてたのに準備を始めると急に億劫になってくる。メイクもうまくいかない。着る服も決まらない。なんだか会いたくない気持ちになってくる。女性ならこういうことよくあるんです。で、デートの2時間前、ついにキャンセルの連絡をしてしまう。本当は会いたいけど今日はどうしても気分が乗らない。申し訳ない気持ちでいっぱいになりながらメッセージを送ります。この時の男性の反応で女性の気持ちは大きく変わるんです。感情の波に動じない男性はキャンセルの連絡を受けても穏やかに受け入れます。責めない、理由を聞かない、次の約束もせかさない、体調に気をつけてねくらいの一言。これが女性にとってすごく救いになるんです。女性って自分でも感情をコントロールできないことに罪悪感を感じてるんです。約束を守れない自分、気分屋な自分を心の中で責めてます。相手に申し訳ない、嫌われるかも、面倒な女だと思われるかも、そんな不安でいっぱいなんです。でも何も言わずに受け入れてくれる。それだけで心が軽くなります。この人ならありのままの私でいいんだ。完璧じゃなくても大丈夫なんだ。その瞬間、女性の中で何かが変わります。そして不思議なことにキャンセルした後、相手のことが気になって仕方なくなるんです。怒ってないかな、呆れてないかな、嫌いになったかな。でもメッセージを見返すと優しい言葉だけが残ってる。気分が落ち着いた翌日、女性は必ず思い出します。あの時何も言わずに待っていてくれた人のこと。そして自然に今度は私が何かしてあげたいって気持ちが湧いてくるんです。お弁当を作ってみたり、好きな料理を覚えてみたり、相手が喜ぶこと考えるようになります。これが感情の波に動じないことの本当の効果です。女性を許すことで、女性の中に感謝と愛情が生まれる。その気持ちが尽くしたいという行動に変わっていくんです。年齢を重ねた男性は、長い人生経験から感情には必ず波があることを知ってます。自分自身も仕事で理不尽な目にあったり、体調で気分が変わったりすること、経験してきましたから。だから相手の感情の波も自然に受け入れられるんです。今日がダメでも明日がある。
今週会えなくても来週がある。この時間感覚、長期的な視点が50代以上の男性には自然に身についてます。焦らない、急がない、待てる。これは年齢を重ねたからこそ得られる本物の余裕なんです。そして女性はその余裕に包まれている時、初めて本当の自分を出せるようになります。取り繕わなくていい、無理しなくていい、素の自分でいられる。その安心感がやがて深い愛情へと変わり、気づけば相手のために尽くしている自分がいるんです。特徴2、聞き上手より待ち上手。待ち上手っていうのは、相手が話したくなるまで待てるってことです。沈黙を恐れない、話をせかさない、答えを求めない。ただそこにいて、相手のペースに任せる。これ、年齢を重ねた男性の特徴なんです。女性が何か悩んでいるとき、実は話を聞いてほしいわけじゃないことが多いんです。自分の中で整理がつくまで、ただ誰かにそばにいてほしい。でも、それを言葉にできないから、黙ってしまう。そんな時、沈黙に耐えられない人は、すぐに話題を変えたり、無理に励ましたり、解決策を提案したりしちゃいます。でも待ち上手な男性は違います。3秒の沈黙が10秒になっても、30秒になっても、1分になっても、穏やかにそこにいます。せかさない、そわそわもしない。ただ相手の存在を感じながら、その時間を共有してます。この沈黙の時間、女性の心の中ではいろんなことが起きてるんです。言いたいけど言えない。どう伝えたらいいかわからない。こんなこと言ったら惹かれるかも。そんな葛藤を繰り返しながら、相手の反応を見てます。そして、相手が待っていてくれることに気づいたとき、女性の中で変化が起きます。この人は私をせかさない。答えを強要しない。ただ受け入れてくれてる。その安心感から少しずつ言葉が出てくるんです。最初はぽつりぽつりと、やがて自然に。面白いのは、待ち上手な男性って、相手が話し始めてもすぐに反応しないんです。そうなんだ。なるほどね。そんな短い言葉だけ。アドバイスもしない。自分の経験も語らない。ただ聞いてるだけ。これ、実はすごく難しいんですよね。そもそも、反応が薄いと、ちょっと冷たく感じるかもしれません。特に男性は、問題があったら解決したくなる生き物ですし、相手が困っていたら助けたい。悩んでいたら答えを出したい。でも、女性が求めているのは、多くの場合、解決じゃないんです。女性は話しながら自分で答えを見つけていきます。言葉にすることで整理されて、相手に聞いてもらうことで確信に変わる。だから必要なのは、答えじゃなくて、その過程を見守ってくれる存在なんです。職場でも、こんな場面をよく見かけます。20代、30代の女性社員が、50代、60代の男性社員に相談している姿。なぜ同世代じゃなくて年上の男性なのか。それは、年上の男性の方が待てるからなんです。仕事のミスで落ち込んでいるとき、恋愛で悩んでいるとき、人間関係で疲れているとき、そんなとき、ただ黙って話を聞いてくれる。途中で口を挟まない。自分の意見を押し付けない。ただ最後まで聞いてくれる。そして話し終わった後、女性は気づきます。あれ、なんだかすっきりした。答えは出てないけど、気持ちが楽になった。そして、この人にはまた相談したいと思うようになるんです。この、また相談したいって気持ち、すごく重要なんです。最初は仕事の相談だったのが、やがてプライベートの話になり、気づけば一緒にランチに行くようになり、休日に会うようになる。そして女性は思うんです。この人といると、素の自分でいられる。気を使わなくていい。頑張らなくていい。年齢を重ねた男性が待ち上手になれるのは、人生経験から急いでも仕方ないってことを知ってるからです。仕事でも家庭でもすぐに結果が出ないことの方が多い。時間をかけてじっくりと向き合うことの大切さを体で理解してるんです。だから焦らない。相手が話すまで時間がかかっても待てる。その間も変わらず同じ距離感で同じ温度で接し続ける。この一貫性が女性に深い信頼感を与えるんです。そして信頼が愛情に変わった時、女性は自然に尽くすようになります。この人のために何かしたい。喜ばせたい。支えたい。待ってくれた時間の分だけ、今度は私が返したい。
そんな気持ちがお弁当を作ったり、体調を気遣ったり、身の回りの世話をしたりという行動に変わっていくんです。待ち上手であること。それは年齢を重ねたからこそ持てる最高の武器なんです。とはいえ、女性を待つのって実際はすごく難しいと思います。つい何か言いたくなっちゃいますよね。でも、この待つができるようになると、女性の反応が本当に変わります。あなたの経験した具体的なエピソードがあれば、ぜひコメント欄で教えてくださいね。特徴3、過去を語らない。3つ目は、過去を語らないです。年齢を重ねると、当然ながら過去の経験が増えていきますよね。仕事での成功体験、若い頃の武勇伝、過去の恋愛話、50代、60代になれば、語れる話はいくらでもあるはずです。でも、女性を夢中にさせる年上男性は、その過去をほとんど語りません。なぜ過去を語らないことが女性を引きつけるのか。それは、語らないことで生まれる神秘性と、今この瞬間を大切にする姿勢が、女性にとって特別な魅力になるからなんです。例えば職場でこんな場面を想像してみてください。飲み会で昔話に花が咲いてる。バブル期の話、学生時代の話、昔の会社の話。みんなが盛り上がる中、ある男性だけは静かに聞いてるだけ。聞かれても軽く相槌を打つ程度。自分からは何も語らない。一見すると冷めてるようなこの態度。一部の女性が見ると、実はすごく魅力的なんです。なぜかっていうと、語らないことで想像の余地が生まれるから。この人はどんな人生を歩んできたんだろう。どんな経験をしてきたんだろう。わからないからこそ知りたくなる。簡単に手に入らないからこそ価値を感じる。過去を語らないことの最大の効果は、現在に集中できることです。過去の話ばかりする人と一緒にいると、女性は今の自分が見られていない気がします。比較されている気がします。昔はこうだった。前はああだった。そんな話を聞いても、女性の心は動きません。特に気をつけるべきは、過去の恋愛話。元カノがどうだった。離婚の理由がこうだった。昔はモテていた。こういう話は絶対に NG です。なぜかって、女性は必ず思うから。もし別れたら、私のことも次の人に話すんだろうなって。そして同時に、過去の女性と比較されている気持ちになります。誤解しないでほしいのは、過去を語らないっていうのは、過去を否定することじゃありません。聞かれたら簡潔に答えるし、必要なら話して構いません。でも自分から積極的に語ることはしない。昔は良かった。俺の時代はこうだった。そんなことはわざわざ言わなくていいんです。過去を語らない男性の周りには、ある種の不思議な空気が流れます。何を考えているかわからない。でも安心感がある。多くを語らない。でも必要なことは伝わってくる。この絶妙なバランスが、女性の好奇心を刺激し続けるんです。そして女性は思います。この人のことをもっと知りたい。でも簡単には教えてくれない。だからこそ、もっと一緒にいたい。もっと話したい。もっと近づきたい。その気持ちが積み重なって、気づけば女性の方から積極的にアプローチするようになってます。過去を語らないことで生まれる効果は、時間とともに大きくなっていきます。付き合って3ヶ月、半年、1年。時間が経っても、まだ知らないことがある。まだ見たことのない一面がある。この発見の連続が、女性を飽きさせません。逆に、最初に全部語ってしまった男性はどうなるか、もう想像がつきますよね。付き合って1ヶ月で全部知ってしまった。もう新しい発見がない。そうなると、女性の興味は急速に薄れていきます。神秘性がなくなった男性に、女性は魅力を感じなくなってしまうんです。年齢を重ねた男性だからこそ、逆に過去にとらわれない生き方ができます。過去の栄光も、過去の失敗も、すべて自分の中に収めて、今を生きる。未来を見る。この姿勢が、結果的に若い女性に希望と勇気を与え、一緒にいたいと思わせるんです。過去を語らないこと。それは今を大切にし、未来を共に作っていく意思表示なんです。ちなみに、皆さんは、つい昔話をしてしまって失敗したことはありますか？逆に過去を語らないことで女性の反応が変わった経験は？ぜひコメント欄で共有してください。特徴4、褒めないけど認める。
多くの男性は女性を喜ばせようとして、可愛い、綺麗、素敵だと褒めます。褒められれば悪い気はしないと思いますよね。でも実際は、女性はこういう言葉、聞き飽きてるんです。SNS でも、合コンでも、どこでも聞く言葉。だから心に響かないんです。褒めないけど認めるっていうのは、評価や判定をせずに、相手のことをちゃんと見ていることを伝えることです。例えば、女性がいつもと違う服を着てきたとき、普通なら似合うね、可愛いねと褒めます。でも認める男性は、あ、今日は雰囲気違うね、というだけ。良いとも悪いとも言わない。ただ変化に気づいていることを伝える。これだけで女性は、この人は私のことを見てくれてる、と感じるんです。女性が疲れた顔をしてるとき、大丈夫、頑張ってるね、なんて言いません。認める男性は、最近寝てない?と聞きます。心配でも励ましでもない。ただ状態に気づいてる。この気づきが、女性にとっては嬉しく感じます。なぜ褒めることが、必ずしも良いことじゃないのか。それは、褒め言葉には必ず評価が含まれるからです。評価されるってことは、ジャッジされるってこと。合格か不合格か、良いか悪いか。女性は常にそんな評価にさらされて疲れてるんです。でも認める男性は、良し悪しを評価しません。ただ、ありのままを見てもらえる。化粧が薄い日も、機嫌が悪い日も、ただそのまま受け入れてもらえる。この安心感が、女性を解放するんです。年齢を重ねた皆さんの中には、人を評価することの無意味さに気づいている方もいると思います。人はみんな違うし、その日の気分も違う。良い悪いで判断することの浅さを経験から学んでます。だから自然に評価せずに認めることができるんです。認めることの効果は女性の態度に現れます。褒められた女性はもっと褒められようと努力をします。でもそれは度が過ぎると無理をすることにつながっていきます。一方で認められた女性はありのままの自分を出そうとします。素顔を見せ、本音を話し、弱い部分も隠さなくなるんです。認めることで女性に起きる変化は大きいです。まず、緊張が解けます。よく見られようとする必要がない。背伸びしなくていい。自然体でいられる。次に、相手への興味が深まります。なぜこの人は評価しないんだろう。どんな価値観を持ってるんだろう。そして最も重要なのは、認めてくれる男性に対して、女性は特別な感情を抱くようになることです。他の男性とは違う。この人だけは違う。その特別感がやがて愛情に変わっていきます。認める男性と過ごす時間が増えると、女性は変わっていきます。自信を持つようになり、自分らしくいられるようになり、笑顔が増えていきます。そして、その変化を与えてくれた男性に対して、感謝の気持ちが生まれます。この人といると楽だ。この人といると自分でいられる。この人のそばにいたい。そんな気持ちが積み重なって、気づけば女性の方から連絡するようになり、会いに来るようになり、何かしてあげたいと思うようになります。誤解しないでほしいのは、褒めること自体を否定はしていません。時には褒めてあげることで、女性は喜び、関係が前に進みます。でも、認めることは、褒めること以上に相手に影響を与えます。年齢を重ねた男性だからこそ持てる、観察力と受容力。それが女性を深いレベルで安心させ、心を開かせるんです。評価しない、ジャッジしない、ただ見ている。この姿勢こそが、女性が本当に求めているものなんです。あなたは褒めるタイプですか?それとも、ただ見守るタイプですか?女性の反応の違いを感じたことがあれば、コメント欄で教えてくださいね。特徴5、教えない、気づかせる。最後の特徴は、教えない、気づかせるです。年齢を重ねた男性は、豊富な経験と知識を持ってます。仕事のこと、人生のこと、お金のこと。でも、女性を夢中にさせる男性は、その知識をひけらかしません。教えようとしません。代わりに、相手が自分で気づくように導くんです。これ、実はすごく難しいことなんですよね。知ってることを教えたくなるのは人間の本能ですから。でも、教えられるより自分で気づいた方が、ずっと心に残るし、成長できることを、モテる男性は経験から知ってるんです。例えば、女性が仕事で悩んでる時、
上司とうまくいかない、同僚との関係が難しい、キャリアをどうすべきか迷ってる。こんな時、多くの男性は解決策を提示したくなります。でも、気づかせる男性は違います。どう思うと聞き返します。何が一番大切と問いかけます。もし逆の立場だったらと視点を変えさせます。答えを言わない。ただ、考えるきっかけを与えるだけ。すると女性は話しながら自分で答えを見つけていきます。そうか、私が本当にやりたいのはこれだ。問題の本質はここにあった。こうすればよかったんだ。自分で見つけた答えだから、確信を持って行動できます。そして女性は気づきます。この人と話してると、なぜか答えが見つかる。もやもやしてたことがクリアになる。迷いがなくなる。でも、彼は何も教えてくれてない。ただ聞いてくれて、質問してくれただけ。この不思議な感覚が特別な感情を生むんです。気づかせることの効果は、女性の自信につながることです。誰かに教えられて行動するのと、自分で気づいて行動するのでは、全然違います。自分で見つけた答えには、責任も持てるし、誇りも感じられます。年齢を重ねた男性が教えないのには、もう一つ理由があります。それは、答えは一つじゃないってことを知ってるからです。自分の経験が正解とは限らない。時代も環境も違う。だから、相手にとっての正解を、相手自身に見つけてもらうんです。面白いのは、教えない男性の方が、結果的に頼られるってことです。答えをくれる人より、答えを見つけさせてくれる人の方が、長期的に必要とされます。なぜなら、どんな問題にも対応できる力を与えてくれるから。女性が新しいことに挑戦したいと言ったとき、料理を習いたい、資格を取りたい、転職したい。そんなとき、気づかせる男性は応援はしますが、指示はしません。いいんじゃない？どんな料理作りたいの？なんでその資格？と、相手の気持ちを引き出すだけ。でも、その問いかけによって、女性は自分の本当の気持ちに気づきます。ただ流行ってるからじゃなくて、本当にやりたいことなのか、見栄のためじゃなくて、自分のためなのか。この自問自答が女性を成長させます。そして女性は、男性と一緒にいる時間を大切にするようになります。なぜなら、彼といると自分が成長できるから、新しい自分を発見できるから、可能性が広がるから、この成長実感が深い愛情につながっていきます。気づかせる男性は、女性の小さな変化も見逃しません。最近、考え方が変わってきたね。前より自信を持って話すようになった。決断が早くなった。こういう成長を認めることで、女性はさらに頑張ろうと思います。教えない、気づかせる。これは相手を一人の大人として尊重してる証拠です。子供扱いしない、下に見ない、対等な存在として接する。この姿勢が女性に安心感と信頼感を与えます。気づけば女性は男性のことを人生の伴走者として見るようになってます。答えをくれる先生じゃなくて、一緒に考えてくれるパートナー。その関係性の中で、女性は自然に男性を支えたい、力になりたい、尽くしたいと思うようになるんです。年齢を重ねた男性だからこそできる、究極のサポート。それが、教えないで気づかせることなんです。さて、あなたはつい答えを教えてしまうタイプですか？それとも、相手に考えさせるタイプですか？どちらの方が良い関係を築けたか、経験があればコメント欄で教えてください。まとめ。今回は、気づくと女性が勝手に尽くしている年上男性の特徴を5つお話ししました。感情の波に動じない。聞き上手より待ち上手。過去を語らない。褒めないけど認める。教えないで気づかせる。これらに共通してるのは、相手をコントロールしようとしないってことです。女性の感情も、時間も、人生も、すべて相手のもの。それを尊重して、ただ隣にいる。この距離感が、女性を安心させるんです。そして安心した女性は、自分から動き始めます。もっと一緒にいたい。もっと知りたい。もっと支えたい。強制されたわけじゃない。命令されたわけじゃない。ただ、そうしたくなる。これが、年齢を重ねた男性だけが作れる関係性なんです。若い頃は、相手を追いかけて、必死にアピールして、自分をよく見せようとしてました。でも50代、
60代になると、そんな必要がないことが分かってきます。ただ、自分のままでいればいい。その自然体が最高の魅力になることを人生が教えてくれたんです。だから、若作りなんていりません。無理に話を合わせる必要もありません。今のあなたが持ってる落ち着き、余裕、経験、それがそのまま武器になります。もしこの動画が参考になったら、高評価とチャンネル登録をお願いします。皆さんのコメントもお待ちしています。特に、どの特徴が一番意外だったか教えてくださいね。それでは、また次の動画でお会いしましょう。